ルジャーファルコン。ソルジャーをごめん。はい。セーフ。ゆっくりご覧ください、指揮官。私が負けば支給完了です。
よろしく。それじゃよろしく頼む。指揮官、守ってあげます。私が守ります。私はマキナ、公安のデビルハンターなんだ。強くなりたい？わしの前にひざまずくのじゃ、人間。量産型。おじさん、会えて嬉しい。わしの前にひざまずくのじゃ、人間。わしの前にひざまずくのじゃ、人間。先生、これ見てください。こんにちは。中央政府統合電子補給システムです。私はマキナ。支給完了です。
おじさん。おうおう、わしの前にひざまずくのじゃ人間。わあ、蝶々だ。蝶々ってなんだっけ。